皆さん、こんにちは。メルカリ暮らしのエリと申します。私は4歳の子供の子育てをしながら、パートを辞めてメルカリ1本で生計を立てています。今回はメルカリで2日間で売れた商品27個をバンバンご紹介していきます。販売価格、仕入れ値、送料、手数料と実売データも同時に公開していきます。以前2日間で売れた商品25個というテーマで秋冬バージョンでお送りしましたが、今回は今すぐ使えるこれからのシーズンで大活躍する夏物ということで、薄手の商品を中心にお届けしていきます。動画の最後には2日間で売れた商品の合計金額を大公開、そして私が普段利用している目から鱗な仕入れ先もお伝えしていきます。これを知ってしまえばあなたもやりたくてうずうずすること間違いなしな情報が盛りだくさんなので、ぜひ最後までご視聴ください。写真をただただ見るだけではつまらないので、実際に私が倉庫で作業をしている様子を撮影しながらお伝えしていきますね。メルカリ暮らしエリのプロフィールですが、4歳の息子と夫と暮らす元パート勤務の凡人主婦だった私が、現在は60万円の収益を上げることができています。以前のメルカリ暮らし主婦の1日という動画でも言っていますが、主人が病気で倒れてからは私が大黒柱となって生計を立てています。パートをしていた1年前はカツカツの生活をしていましたが、今ではお金にも心にも余裕のある暮らしができていて、毎日充実した生活を送っています。今回の動画ではひたすら利益商品を27個ご紹介していきますが、これらの商品の仕入れ値はなんと全て1着100円で仕入れています。どうして100円で仕入れることができるのか、どうやって仕入れができるのか、詳細については後ほどお伝えしていきますね。ちなみに私はこの1着100円仕入れのノウハウで、初月で利益8万円、2ヶ月目で20万円、3ヶ月目で25万円を達成することができました。今では60万円の収益を得ることに成功していますが、それを聞くと物販歴長いんやろって思われる方もたくさんいらっしゃると思いますが、実は私1年も経ってないんです。2022年10月からスタートして、その当初は主人が病気で倒れてモチベーション底辺の底辺でしたからね。そんな私でもこうやって這い上がって、今では生き生きと毎日を過ごすことができていて、それが子供にも伝わって家庭が笑顔あふれる暮らしをしています。そんな私のチャンネルでは、メルカリ物販で起業できた理由、初心者でも稼げる最新物販ノウハウの紹介、メルカリで売れるテクニックなどをご紹介していきますので、チャンネル登録お願いします。この動画を見る前に、ただ見るだけでは何の意味もないので、先に見るポイントをお伝えしておきます。写真の撮り方、タイトルの付け方、どういうサイズが売れるのか、どんな素材が売れるのか、どういうデザインが売れるのか、このポイントを踏まえて私がどのように販売しているか見てみてください。そしてご自身のメルカリでも取り入れていただければ嬉しいです。それではスタート。こちらはロペピクニック半袖カットソーです。こちらは胸元に花柄の刺繍がされています。フレアスリーブといって袖が広がったものになります。体型カバーにもなるので、タイトルに体型カバーと入れても OK です。続きましてパラスパレスのスキニーパンツです。定価が1万から2万円近くするブランドです。足元に刺繍がされていてポイントになっています。伸縮性があるのでストレッチというワードは入れておきましょう。続きまして竹尾菊池の長袖 T シャツです。このブランドは日本製なので
そこはしっかりアピールします。襟元は重ね着風になっているのでレイヤードというキーワードを入れます。色も派手気味なので需要があります。こちらはノーブランドの半袖ブラウスです。新品タグ付きの商品になります。スカーフ柄の帽帯付きで個性的でおしゃれな商品ですね。レトロ、古女というキーワードを入れてもいいですね。続きまして、こちらもノーブランドの商品になります。日本製のロングスカートですね。ロングスカートの中でも巻き仕立てはかなり需要があって、しかも花柄、総柄です。ダンス衣装にも使われそうなので、そのままダンス衣装と入れておきます。他にもエレガントというワードもいいですね。続きまして、こちらはメトリーゼです。ヨーロッパテイストを特徴としているブランドになっていて、こちらもダンス衣装以外にもキャバ嬢の方向けにもキャバというワードを入れておきます。派手な色で素敵ですね。続きまして、こちらはユナイテッドアローズ系列のグリーンレーベルリラクシングの商品です。素材タグは見逃さず、シルクが使われているので、シルクコン、ノースリーブニットだけでなくサマーニットというキーワードを入れてもいいと思います。続きまして、こちらは今風のシャツということで、モード系、フルージョというワードを入れます。象の柄が描かれているので、アニマルプリント、また、幾何学柄、総柄と入れていきましょう。こちらは、おなじみのナイキですね。スポーツウェア、ランニングというワードに加え、ドライの素材なのでアピールをして、胸元には刺繍があるので、刺繍ロゴと入れます。続きまして、こちらはレトロな商品になりますね。鍵編みニット、サマーニットと入れます。この商品の顔は花のコサージュの刺繍がされているので、花コサージュ刺繍と入れます。袖はボリュームがあるので、パフスリーブ、ボリュームスリーブと入れても OK です。続きまして、ハムハムのドロップショルダーの半袖シャツになります。大きめのシルエットなので、オーバーシャツ、オーバーシルエットの他にもオーバーサイズやゆるダボと入れてもいいでしょう。こちらは人気のディズニーのアイテムになります。ミニーマウスが堂々と描かれていて、ビッグプリント、デカロゴと入れても OK です。こちらも新品タグ付きのベスト、ジレですね。レースやフリルが素敵な商品ですね。レースドッキング、透けた素材なので透け感と入れます。羽織や重ねて着るタイプなので、レイヤードと入れてもいいでしょう。続きまして、アズノーアズのロングカーディガンになります。梅雨時期に羽織として活躍しそうですね。ボタンがないタイプになりますので、ノーボタンと入れます。こちらはキッズの水着になります。ジル・スチュワートというブランドで、よくレディースでは見かけるのですが、今回はキッズの商品になります。フリルと花柄、ピンクで女の子らしいですね。こちらは自然素材にこだわったウサートというブランドになります。こちら多少のシミがあったものの、このお値段で旅立ってくれました。タイトルには襟元が特徴のヘンリーネック、裾にはスリットが入っているので、サイドスリットとアピールしていきましょう。こちらも新品タグ付きのノーブランドの商品になります。ノーブランドでミニスカートは仕入れ対象外になってくるのですが、サイズが 4L ということで、かなり需要のある商品なので、販売したところ、ノーブランドにもかかわらずこのお値段で販売することができました。続きまして、ミスクロエというブランドの半袖ブラウスです。こちらは襟がないタイプなので、ノーカラーと入れます。日本製は必ず入れます。花柄、総柄、また袖も最初であったようにフレアスリーブと入れていきます。続きまして、アシックスのスコートになります。これからの季節に大活躍のテニスウェアです。ウエストはゴムになっているので、総ゴム、ウエストゴムと入れましょう。インナーもついていたので、文字数に余裕があれば入れておきましょう。続きまして、こちらもノーブランドの商品ですね。
鍵編みニット、クロシェ編み、手編み風がかなりポイントになります。こういった商品はかなり即売れ傾向にある商品なのでチェックです。続きまして、こちらも新品タグ付き商品です。こちらは結婚式や二次会に活躍しそうなボレロになります。コロナも落ち着いてきて、ジューンブライトも復活してきたのでしょうね。続きまして、モディファイの日本製シフォンブラウスになります。花柄レースが全体的に刺繍されています。袖は膨らんだ形になっているので、パフスリーブと入れます。他にも裾が透けているので透け感と入れても OK です。続きまして、シャビージャンティールの半袖 T シャツです。ビタミンカラーで派手な T シャツですね。私の好きなカラーです。こちらも日本製でゆったりとしたシルエットなので、オーバーサイズ、オーバーシルエットと入れます。他にも襟元のタイプでクルーネックと入れてもいいでしょう。続きまして、日本製のワイドパンツです。日本製多いですね。ハイウエストに履くタイプでベルト付きになっています。素材は綿 100% なので、そこはしっかりタグを見落とさず入れていきましょう。続きまして、オペークドットクリップの半袖カットソーになります。程よく肩が隠れた袖になっているので、フレンチスリーブと入れます。また裾にはスリットが入っているので、サイドスリットと入れます。続きまして、こちらはグラシアの長袖シャツです。フリル襟、透け感、シフォンというキーワードを入れます。それ以外にも大きい襟なのでビッグカラーや、女性らしいデザインなのでフェミニンと入れても OK です。最後にスコットクラブのドルマン T シャツになります。こちらは後ろにスリットが入っているので、バックスリット、ゆったりとしたシルエットなので、先ほどにもあったようにオーバーサイズ、オーバーシルエット、ゆるダボと入れてもいいですね。以上27点になります。それでは2日間での利益の発表です。27点の販売で合計 63,585円でした。私が当初勤めてたパート代の1ヶ月の給料に近いやん。メルカリでは出品、コメント対応、梱包などほぼ自宅で完結できるのが魅力ですよね。副業や子育ての合間に在宅ワークしたいと考えている方にはぴったりだと思います。私も4歳の子育て真っ最中ですが、パート勤務だった時のように子供が体調を崩しても誰に謝ることなく済むのでノンストレスです。子供が幼稚園に行っている間や、子供が寝てからの時間、家事の合間など自分で時間を決めて動けるし、パートだったらお給料に限界がありますが、自分でビジネスを始めるとなると限界がありませんので、とっても夢が膨らみますよ。というわけで、今回はメルカリ2日間で売れたアパレル古着27着をひたすらご紹介する動画でした。今回は100円仕入れの古着転売で売れた利益商品をお話しさせていただきましたが、物販初心者の方には利益商品ってどうやって見つけるん？安く仕入れれる方法ないかな？早くにでも利益出したい！なんて方いませんか？私も当時は同じような悩みを抱えていました。しかし、この洋服1着100円で仕入れられる方法は、業者さんから大量に届いた服の中から直接仕入れることができるので、安定安心して仕入れることが可能です。1点100円で仕入れられる古着ノウハウの詳細ですが、全国に数箇所ある倉庫にレディース、メンズ、子供服があります。これらすべて1点100円になります。その倉庫には自分で仕入れに行くこともできますし、配送という手段もあります。このような仕入れ先を参考にしてみて、一人一人の状況に合わせた個別での相談も可能です。概要欄にリンクを貼っていますので、そちらからお問い合わせください。それではご視聴いただきありがとうございました。